部元町で生まれたレザーブランドスタジオキーチをご紹介します。スタジオキーチから片山喜一郎さんにお越しいただきましたが、ありがとうございます。今回は県外でご視聴いただいている方もいらっしゃるので、はい、ちょっとスタジオキーチについてご紹介させていただきます。はい、兵庫県って国内トップシェアの革の産地がですね、辰野市や姫路市にあるんですけれども、喜一さんのスタジオキーチではその兵庫県の革を神戸の元町商店街にあるアトリエで喜一郎さんが自らデザインしてレザー作品を生み出しているわけなんですね。最近ではですね、パリでの展示会も成功されたそうで、神戸のものづくり文化を牽引する素晴らしいクリエーターでいらっしゃる、オーナー兼クリエーターの片山喜一郎さんということでね、よろしくお願いします。完璧ですね、はい、私ね、はい、完璧です。完璧な紹介ですけど、もう喋らんでいいかなというわけで、喜一郎さん、なんか目の前に、はい、素敵な靴までありますけど、そうですね、なんかこれ新作ですか？これね、今回ちょっと新作で、やっぱり兵庫県辰野市姫路市とやっぱ革の技術がやっぱ優れてまして、はい、今回ちょっと撥水の革っていうのができたので、それでちょっとまあ神戸の技術を使いながらちょっとこうスニーカーをっていうのでこう試みて作った、靴になりますね。革なのに撥水の、はい、そうですね、機能というか効果があるんですか？はい、そうですね、すごい、はい、なめしもこういった柔らかい革もできたりとか、はい、あと強度が強いとかですね、いろんな革ができるので、うん、その中で出来上がったのがこの靴、スニーカーになりますね。スタジオキーチの誕生秘話としては、はい、今はこうして革の作品を作られてますけれども、はい、実はご実家、喜一郎さんが生まれたご実家の家業は、はい、ね、私の家業はですね、今100年続く、ま、丸谷靴店という靴屋になっておりまして、丸谷靴店さんとして、はい、そうですね、うん、で家業はまあ靴を、製造販売をしているんですけども、うん、でやはりもう少しこの地場産業の革比較の部分をですね、うん、もうちょっと伝えたいという部分もあって、うん、今回小物っていうのでスタジオキーチを2010年に立ち上げたという形ですね。そうですか、はい、じゃあもうご実家の時からその革にもう携わっていて、靴作りなんかもこうそばで勉強されてからの、はい、うん、2010年にご自身のアトリエを出されたということで、はいはいはい、そうですね、喜一郎さんのアトリエがあるのも元町商店街ですよね。そうです ね、元町商店街の中にございますね、うん、はい、で元町商店街というのはですね、本当もう140年以上続く商店街でして、はい、こうでも神戸でも一番古い商店街になっています、はい、うん、で一番やっぱり古い商店街ですので、やはりこう海外からの文化もいろいろ入ってきてまして、はい、結構洋菓子屋さんもたくさんありまして、うん、本当古いのだと瓦せんべいの亀戸総本店とかありますね。それはもしかして喜一郎さんのおすすめ食ですかね？そうです、そうです。そこはね、やっぱり私のお店からも近くに歩いてすぐ行けるところにあるんですけど、亀戸総本店さんでね、はい、うん、結構やっぱり瓦せんべい発祥のお店になってまして、うん、そのせんべいもさることながら、やはり140年以上続くお店なんですけども、新しいバターサンドとかも、うん、開発されたりとか、うん、新しい取り組みをされているので、とてもこう興味をそそるようなお店になってます。お、はい、じゃあ元町商店街の申し子でもねとも言えると思うんですけども、片山さんがおすすめする食のスポットは、はい、元町商店街にある亀戸総本店さんだそうです。ぜひ皆さん行ってみてください、はい、そうですか。じゃあ今はこうやって靴、撥水加工の、はい、革の撥水加工のついた靴ですとか、うんうん、そしてこちらにあるのは、はい、なんかすごいですよこれ、ね、皆さんご覧になりますかね？わかりますかね？片押しというか、片押しなんですけども、うん、結構こうエッジの効いてて、凹凸もこう3ミリぐらい高低差のある、うん、くっきりとした片押しになるんですけども、これもですね、実はその神戸っていうとですね、まあ、長谷靴の工場さん、メーカーさんもたくさんあって、その靴屋さんの底の加工する技術も入れながら、取りながら小物を作ったという形ですね。確かにこれ、はい、こうやって触るとですね、スタッツのようにボコボコしているんですよ、はい、なるほど、これは革の靴底のからこう着想を得たという感じですか？そうです、ね、タツノの革をメインに使われているんですね。いや、これはすごい珍しいですね。いや、もうこれだったらギフトにもすごい喜ばれますよね。なんかこう神戸というのはいろんな技術があるので、うん、それをこう組み合わせながらなんか新たにこう発信できたらなと思って取り組んでいます、うんうん、そうですよね、はい、では最後になりますが、喜一さんから皆さんに一言お願いいたします。はい、兵庫県の地場産業の比較というのはですね、やはりこう皆さんがこう食べた
お肉としてですね、うん、その副産物としてできた、原皮からすべて出来上がっています、うん、でそういったですね、副産物としてできた素材をですね大事に使っていきたいと思いもあってこういった靴であったり小物であったりとかいろんな製品になっているので、うん、皆さんのこう生活にどんどんこう溶け込んでいけばいいなと思っております。うん、ありがとうございます。というわけでスタジオキーチの片山喜一郎さんにお越しいただきました。ありがとうございました。